お、一緒に逃げられた。タエ、タエがいない。何？まさか持っていかれたのか。持っていかれた、連れていかれたって言えよ。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、ということで、あ、ね、もしかしたら、お、シンドのたちは町の東側にいるでござる。うん、すぐ行く、待っててみんな。この、もしかしたら、この頼まれたもの、まあ、B ランクのやつ、これがね、揃うかもしれないということなので、ちょっとやってみようかなと。あの、怪異の杖っていうのが、あの、妖魔界、なんであこ進めんの妖魔界で買えるっていう風になっとったんやけど、あった。よろずや。あの、この過去の、よろずやで、妖気の杖を買って、で、その妖気の杖をパワーアップしたら、怪異の杖にできるらしく、もしやゲットできるのではないかと。いらっしゃい。おっと、お客さんか。いらっしゃい。ここはよろず屋だよ。はい、買います。何にすんの？あった、陽気の杖。いつ買う？いります。はい、毎度あり。ありがとう、おじさん。まだなんかあんの？いや、もういいよ。うん、またな。ってことやけん、これで、ま、婚活？素敵な出会いが。身だしなみは装備カスタムで出会いの第一歩です。装備強化、はい、装備強化で容器の杖を、これ C ランクのプチコン3個必要なんやけど、今22個あるけん余裕やる。はい、何、製法書ってないんですけど。製法書って何、はい、あれか、なんかよくゲットする身だしなみはレシピみたいなやつがないってことか。ふざけてる、はい、じゃあもうこっちだけ作っとく。私このイボイボシールドはゲットできるけんさ、くっそ。 E ランクのプチコン2個、 D ランクのプチコン2個、 C ランクのプチコン1個、手数料2160円。はい、プチコンを他で使ってしまう前にとりあえずいるものを。よろしいですか。はい、では始めます。ウキ、このシーンいつも好きなんよねはい、イボイボシールドゲット。あ、装備はさせなくていいよ別に。身だしなみは出会いの第一歩です。あ、でもとりあえずあとは製法書が手に入ればいいだけってことよね。容器の杖もゲットしたし、とりあえずプチコンもあるし、製法書だけ頑張ろう。あと怪異の杖だけや。よし、とりあえずあとは町の東の方に、東の方にイツキたちがいるらしいから向かいましょうか。ゴーゴーゴー。あ、扉に向かえるね、ナビワン。ちょっと待って、そっちじゃないから。あ、あれか、ん、ぽいね、ぽいね。あ、おったー、3人。おい、シン、何やってんだ。早く妖怪を呼び出せ。でもダメだ、全然ウォッチが動かない。こんな時でもか。なんで、前はちゃんと使えたのに。くそ、動け、動け。お、どんな妖怪？うわぁ、気持ち悪い。くそ、ついに姿を現したら化け物め。私の名前はタマモの前。気軽にタマモって呼んでくれていいよ。お前が母ちゃんたちの魂を奪った妖怪。くそ、妖怪落ちさえ使えれば。足短。弱いっていうのは哀れだね。何？かわいそうに。戦う力のない奴は何もかも奪われる。お前たちは何もできずに私に食われるのさ。そんな。俺は、妖怪ウォッチに選ばれたんじゃないのか。許さないんだから。シーンは弱くなんかない。今はちょっと調子が悪いだけなんだから、運が良かったわね。はい。私だって。シーンにばっかり頼ってちゃダメ。ここは私が相手になる。どうするつもりだ？妖術師だもん。私だって見習いだけど妖術師だもん。厳しい修行だってしてるんだから。ほう、そうかい。なるほどね。お前、妖術師なのかい？それはさぞうまい魂なんだろうね。あのお方もお喜びになるだろうさ。誰、あのお方。え、抜かれてよ、魂。目の前で。大丈夫？探偵団来てくれたのか。止めろよ、早く。
これはまたゾロゾロとうまそうな人間たちだね。こいつが獣の妖怪、どうしたんだよ、しっかりしてくれ。タエちゃん大変、どうしたの。私がその娘の魂を食ってやったのさ。そして次はお前らの番だ。戦闘？マジで？急激な戦闘突入、タマモが現れた。こことの勝負は結構後になるかと思っとったんやけど違うんやね。よし、とりあえず何系？炎系？水？水か？ちょっと待って、真ん中、はい。じゃあ風でいいや。スザキ召喚。なんかそんなに効いてないのねえ、なんか大して効いてない感がすごいんですけど。でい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 、火はあまり効かない。あ、そうなんや。シャドウサイド、ラッカイヌガンセイデイ、そしてウリボーシャドウサイド。ちょっとつ猛烈猛進撃、いい感じ。デイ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 、ふみちゃん、ふみちゃん、ヒール。よし、はい、ラッカイヌ岩石2回目。お、いいんじゃない、いいんじゃない。あ、メラメライオン、もうやった。えいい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 、やったね、処理。あっという間にやっつけちゃったんだけど魂は戻るんかな、これで。ぐー、生きてる、まだ。タマモ、タエちゃんを元に戻しなさい。人間風情が。この娘の魂はもう私のものさ。私気なんぞさらさらないね。タマモ、お前のものじゃない。今すぐ元に戻さないと許さないぞ。ふざけるな。ひよこがでかい口叩くんじゃないよ。娘がこんな姿になったのはあんたが弱いからさ。俺が弱いから。ったく、無駄な時間食っちまったね。もうあんたらには付き合ってらんないよ。お、一緒に逃げられた。タエ、タエがいない。何？まさか持っていかれたのか。持っていかれた、連れていかれたっていう。かわいそうに。お前らにこの私を捕まえられるかな。妖魔界でお前たちが来るのを待ってるよ。ま、人間が来られたらだけどね。あ、妖魔界に行けるかな、これで。くそ、やられた。ってことはイボイボシールドゲットしとるけん、あともうあれやん、容器の杖買った意味なかったな。向こうで普通に買えるんよね。まずいぞ、妖魔界だと。タエは妖怪の世界に連れて行かれたってことか。俺のせいだ。俺が妖怪ウォッチを使えなかったから。おい。しっかりしろ、シン。今は落ち込んでる場合じゃないだろ。わかってるよ。そうね。まずはどうするか考えないと。ああ。みんな、俺の屋敷に来てくれないか？そこで話そう。タマモの前。タマモだったか。奴は妖魔界で待ってると言った。なんかあれあれ、なんかさ、この曲とか雰囲気がさ、めっちゃレイトンっぽくない？わかる、私が言いたいこと。タマモ、奴は妖魔界で待ってると言った。つまりタエもそこに連れて行かれたってわけだ。うん、そういうことやね。どっから行けるんやろ、同じ扉から。妖魔界、妖怪たちの世界か。問題はタマモの言う妖魔界にどうやって行くかだよね。違う方法なんかな。ところでお前たちはこの時代に何の用があったんだ。あ、実はね、何しに来たんやったっけ。わかった。なるほどな。それでタイに会いに来たってわけか。あ、そっか、巻物。うー、でもまさかこんなことになるなんて。みんな、ごめん、俺のせいだ。俺が妖怪ウォッチを使えなかったからタイを守れなかったんだ。ん、妖怪ウォッチが使えないって、前は使えたよね。なんだ、どうした、不調か。
実は少し前からウォッチが動かなくなったんだ。ん？ウォッチが動かなくなった？そんなことあんのか？もしかして壊しちゃったとか？いいえ、妖怪ウォッチが使えなくなった理由はそんなことではございません。ウスタさんは知っとん理由。なに？ウスタ、どういうことだ？はい、簡単なことでうっす。今のシン様はウォッチを扱うに足る力量をお持ちでないということですね。心の持ちよう。そんな力量って、そんなこと言われたって。うん、何か原因があるのかな。シンのウォッチのことも気になるけど、今は妖魔界に行く方法を探さないとな。よし、ここはもう一丁おばばに聞きに行くか。一旦未来に帰ろうぜ。でもおばばは妖魔界の行き方なんて知ってっかな。なんなら俺が教えてやろうか。誰？何？お前は。ああ、二人。いいね。みんな集まってピクニックってか。おいおい、俺たちも誘ってくれよ。四天王寺。同血。こんなところまで何の用だ。おいおい、そんなに冷たくするなって。俺たち一緒に戦った仲だろ。お前は戦ってない。何が目的なの？目的ね。ん？言わせるなよ。妖精剣に決まってるだろ。ふざけるな。渡すわけないだろ。何今の間は。だってさ、どうするよ同血先生。我が主のために。ならば力ずくで奪い取るのみ。お？戦闘マジで。マジで。この二人と何回戦うんだよ。まあ戦うけどもさ、あーやめて。あぶねー。まあとりあえず普通に戦っていきますか。あ、待って、 YP がなくなる。へい、ちょ近い近い近い、ちょやめてくれる。え、マジでやられたの？危ない。あー、おにぎり？ゾロやん、ゾロ。ちょ待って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 、いやー来ないで。怖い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 。幻獣召喚の前にやられてしまうんだけど。これ待って、消えた。はい、みんな変化あった。お、はい、これでコマさん落下犬岩石でい。白熊グレートか。あー怖い怖い怖い。そして悪魔的かち上げ。まさかの、すごくない？え、さすらい玉どこ。やばくない？白熊の悪魔的かち上げで。スローモーションで決まったあの感じ、かっこいい。お、しかもいいよかね。相変わらず普通に私らにやられるな。いい、ね、あーいって、相変わらず元気な奴らだね。少しは腕が立つようになったようだな。こいつら前に戦った時より強い。みんな気をつけろ。まあ成長するだろうね、相手も。わかったわかった。今回俺たちの負けにしといてやるよ。四天王寺。どういうことだ。ほらほら、戦利品ってやつだ。何？世界のワーク、過去妖魔界を手に入れ。おお、てか妖魔界過去なんや。へえ。あ、これは妖魔界行きの切符だ。もちろんこの時代の妖魔界だぜ。どういうつもりだ。何、ただの人助けだって。礼には及ばないぜ。なんか裏がありそうやけど。おいおい、そんな顔するなよ。困ってる人間を助けるのは当然だろ。妖怪的には当然じゃないんじゃないかな。これで借りは返した。行くぞ同血。なるほど、一応そういう意識はあったんやね、助けられたっていう。行っちゃった。何だったの？世界のアークもくれるなんて。もしかしてこの前助けたからその恩返しに来たとか。で、素直に渡せんけん、とりあえず戦闘を仕掛けたと。恩返し？あいつら悪党だよな。
っていうか最初は襲ってきたし。そういう流れじゃないと渡せんかったよね、きっと。よし。でも、これで妖魔界に行くことができる。彼らの目的は気になるけど、今は先を急ごう。探偵団、やっぱり強いな。どうやら妖魔界の行き方も見つけたみたいだ。うん。新元気を出して。いつき、俺は行くのやめるよ。はあ、行く予定やったん？お前何言ってんだ？妖怪ウォッチが使えないんじゃ、みんなの力にはなれないよ。そういうなよなよしとるところが妖怪ウォッチに認められてないんよ。あの時みたいにまたタイを助けられない。シン。まったく耳に痛いことを言ってくれるな。俺はそのウォッチすら持ってないんだぞ。え、あのな。深く考えることなんてない。友達が連れ去られた。だから助ける。それでいいんだ。いつき。いいこと言うね。俺は妖怪ウォッチを持っていないが、タイを助けに行くぞ。たとえ止められてもな。かっこいい。シン、お前俺を一人で行かせる気か？なんだよ、それ。うん。俺なんかいろいろ考えすぎてた。妖怪ウォッチがあってもなっても関係ないんだ。うんうん。行こう、タイを助けに。最後まで投げんな。これで戻るわけじゃないんよね。おい、二人とも、そろそろ出発するよ。最初から一緒に行くつもりやったん？ほい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。で、怪異の杖は、その妖魔界のよろず屋で買えるってこと？妖魔界がどんな感じの場所かよくわからんけど、多分人間界と同じように店があるってことかな。探そう。